今日はね、いびきについて皆さんにご紹介したいと思います。我が家にはとっても可愛いワンちゃんがいるんですが、なんと彼女のいびきが半端なくうるさい。いびきってどんな風に言うんだろう。今日もね、私の目の前でワンちゃん寝ています。彼女のいびきとってもうるさいです。She was snoring loudly. Snoring, snoring と言います。Snoring は寝ている間の鼻をブーブー鳴らす音。こんな風に表現するんですね。とってもラウディ、大きな寝息でございます。さて、ちょっと寄ってみましょう。起きちゃうかな。Oh, so cute. Good morning. いびきは英語で snoring。ぜひ皆さん使